パーソナルトレーナー歴が10年、そんな木澤選手ですが、その木澤選手パーソナル、今10年ということなんですけど、始めたばっかりの人で、大丈夫です起きてますよ、始めたばっかりの女性でもパーソナル受けられますか、はい、まあ、もちろん大歓迎ですね。あのまあ男性女性に限らず、あのいつも言ってますけど、初心者の方とか、はい、そういう別に経験関係ないんで、あ、はい、あのなんすかね、やっぱちょっとあるんですかね、壁がやっぱなんか来ちゃいけない的な、なんか、はい、なんかこれぐらいできるようにならないとみたいな。全然そんなことないですよ、ね、あとうち他にもトレーナーいますしね、みんな、あ、みんなビルダーで活躍してる選手ですけど、はいはい、まあ、別に僕に限らず、はい、その選手たちでもいいですし、はい、まあ、僕に直接っていう方は僕指名していただければいいですし、はい、あの、うん、早いうちに無駄なくあのいいトレーニングできるようになった方がいいじゃないですか、はい、うん、なのでなんだろうな、初心者だと、追い込まれた時に恐怖感があるのかな、むちゃむちゃされるとかそういう感じがより強いのかな。でも初心者の方ってトレーニングがそもそもできないんで、そこまでね、はいはい、追い込みようがないんですよ。あ、なのでまあ早くこう自分のこのなんですかね、トレーニングが確立できるようにするっていうのが大事だと思うんで、はい、だからそこの位置づけでまあパーソナルやってもらえればいいかなと思いますね、はいはい、あとはうちなんか結構ジムにマシンがたくさんあるんで、はい、いわゆるプライベートジムあるじゃないですか、パーソナルの、はい、ああいうところが逆にちょっと難しい気がするんですよね、フリーウェイトしかないとか、あ、あのあれですね、うん、あのなんかいろんなのがアタッチメントがついたバッグが1個、ま、そうなんですよね、はい、結局普通見せマシンとかフリーウェイトとか、はい、じゃあ特に背中とかなんか、はいはい、まあ、ラットマシンぐらいはついてると思うんですけど、はい、まあ、でもやっぱりシーテッドのパッドもついて、はい、ウェイトスタックのマシンとかは圧倒的に、はい、多分初心者の方は分かりやすいと思うんですよ、はいはいはい、なんでやっぱりできればそうやってもちろん全然いいんですけど、はい、しっかりボディメイクしたいんであれば、はい、マシンがたくさんあるジムで、はい、パーソナル受けた方が初心者の方はより早いと思いますね、はい、トレーニングの感覚が分かるのがね、はい、と思います、はいはい、なので、まあ、女性から今回は質問でしたけども、はい、別に男性の初心者でも女性でも、はい、もちろん、はい、問題ないですよと、はい、うん、